ボー突っ立ってるんだい嬉しさののあまり言葉も出なくなったのかなくたかそうこの僕こそが、フォンテーヌで知らぬ者はいない大スターフリーナだスケジュールがびっしり埋まっている僕に会えるなんて、君は本当に運がいいよお茶会も祝辞の必勝科目さお茶会における礼儀作法を学びたいなら、僕が教えてあげよう つまんないの何か面白いことはないかいああ人気すぎるのも悩ましいもんだねまこんなに疲れてるんだから仕方ないかなんて雨だままたこれで水が溢れたりしないだろうねこの焼きつくような日差しの暑さ普段使っている照明くらい暑いよ 全く、太陽が一つだけで本当に良かった。なんとも荒れ果てた大地だ。この僕が、水の恵みを与えてやろう。やあ、僕のケーキはどこだいえ、朝に食べたばっかりだってもう、僕からすると、それって随分経ってるんだけど。